ト真珠について解説。漫画版ボルトが第2部に突入してから人型になった十尾がストーリーの中心となることが多くなったわよね。そうだな。ボルト第1部における主な敵キャラクターは大筒木桃式や大筒木一式という大筒木一族や、一式がリーダーを務めてたからのメンバーなど大筒木一族に関係するキャラクターだったが、第2部においてはまだ大筒木一族のキャラクターは登場しておらず、かつてからのメンバーであったコードが十尾に加えた変化によって生み出された人真珠たちがボルトたちの敵として登場している。人真珠は今のところ4体が登場しているけれど、それぞれどんなキャラクターなのかしら。というわけで今回はボルト第2部で登場する人真珠4体それぞれについて解説していこう。チャンネル登録お願いします。まず紹介するのは左だ。作中の描写から人真珠は爪赤に襲われて真珠に囚われてしまった人間のチャクラを元にして生まれた存在であると考えられており、左は見た目がウチハサスケに似ていることや、この葉がクレの里を襲撃した際にそのチャクラがサスケのものと一致していることが判明したことから、左はサスケのチャクラを元にして生まれた個体であると推測できる。また人真珠はそれぞれ元となったキャラクターと関係が深いキャラクターを標的として名指しで狙っており、左の標的はサスケの娘のウチハサラダとなっている。というか人真珠に名前なんてあったのね。そうだな。この左というのが彼の正式名称であるのかは不明だが、同じ人真珠から左と呼ばれているため今回はこの名前で紹介させてもらう。サスケはボルトの前作にあたるナルトの最終版におけるナルトとの最後の戦いにおいて左腕を失っており、現在も赤腕であるためこの左という名前もサスケに由来しているものなのかもしれないな。そんな左はサスケと同じくらいトンを得意としているようで千鳥を使用する様子を見せている。しかし左はシャリンガンを使用することができず、千鳥は非常に高速かつ直線的な攻撃であるためシャリンガン並みの洞察力や動体視力がなければ、相手にカウンターを仕掛けられた場合避けることができないという弱点を理解してからは、千鳥ではなく千鳥流しのようにシャリンガンがなくても問題ない術を使うように切り替えているんだ。また人真珠は大筒木芝居が使用していたとされる真術の一つで、芝居の DNA がコードに移植された際にコードに発現した時空関係の能力である爪痕を使用することも可能で、負傷した際に爪痕を使用して人真珠の拠点へ一時的に退却して回復する様子も見せている。千鳥のように威力の高い術を使用できる左がマーキングした場所へ即座に移動できる爪痕のような時空間能力を使用できるというのは、対峙する相手にとってはかなり脅威となるでしょうね。また左はこの葉隠れの里を襲撃した際、共に行動していた人真珠や退治したこの葉隠れの里の忍びたちと会話する様子を見せており、その会話内容から左の性格を推測すると感情の起伏があまりなく人間たちを見下す部分が目立っている。なんだかナルト第1部の後半から第2部にかけて闇落ちしていた時期のサスケに似た性格ね。左の作中での動向も見てみよう。ボルト第2部で人真珠が登場した当初は人真珠は4体揃って行動していたようだが、その後左は人真珠のリーダー格であるジュラと共にこの葉隠れの里を襲撃している。この時この葉隠れの里の感知システムによって左のチャクラがサスケと同一のものであるということが分かったのよね。サラダを狙う左はひまわりを追うジュラとは途中から別行動をとっており、自身の標的であるサラダ、そして彼女と共に行動していたこの葉マルラこの葉隠れの里の忍びと戦闘を行っている。サラダたちとの戦闘はやや左の優勢で展開していたものの、ひまわりを救出してから戦闘に乱入してきたボルトによって戦況はこの葉隠れの里の忍び有利へと傾き、ボルトが星のチャクラを大量に集めて威力が向上した螺旋岩渦彦が直撃した左は体の大部分が吹き飛んでしまい、最後は渇きによってとどめを刺され体が消滅してしまっている。左は作中ではすでに死亡してしまっているということかしら？いや実はそうではないんだ。左の敗北後彼の肉体の残滓のようなものが集まってトゲ玉という謎の物体が生み出されたんだが、そのトゲ玉を元に左は復活している。せっかく倒したのにこんなにあっさり復活されるんじゃますます今後の戦闘に苦戦しそうね。次に紹介するのは祭りだ。見た目が似ていることやこのハマルを標的として名前を挙げていることから、風祭りもエギのチャクラを元にして生まれた人真珠であると考えられる。確かに漫画版ボルト第2部の序盤で大量の爪赤がこの葉隠れの里を襲った際もエギは真珠に囚われてしまっていたわね。そんな祭りはまだ作中で戦闘描写が描かれていないため戦闘能力に関しては不明だ。また人真珠は元となったキャラクターと戦闘能力が似ているため、萌木の戦闘能力から祭りの戦闘能力を考察しようとしても、萌木の戦闘描写もなると、ボルトの作中でほとんど描かれておらず祭りの戦闘能力を推し量るのは難しい。でも萌木ってなぜか木遁を使用できるのよね。それなら祭りも木遁を使用できるのではないかしら？
確かに萌木は作中で描写がないものの漫画版ボルトの単行本に掲載された忍者大図鑑というコーナーで、使用忍術の欄に木遁草木結界、木遁翼色の術と記載されていたため木遁の使い手であるということが判明している。ただし真珠たちはそもそも木遁を使えるようなので祭りだけの特徴が木遁であるとは言えない。なるほど。すでに木遁を有している真珠の能力が木遁だけということはなさそうということよね。そんな祭りの作中での動向だが、左やジュラがこの葉隠れの里を襲撃した裏で、ボルトの協力者について調査をしていたようだ。祭りの標的であるこの葉丸もこの葉隠れの里にいるわけだけれど、なぜ祭りは左と違ってこの葉隠れの里の襲撃に参加しなかったのかしら？祭りがこの葉隠れの里の襲撃に参加しなかった理由は不明であるが、リーダー格であるジュラの指示に従って調査を優先したのかもしれないな。とはいえ漫画版ボルトの第2部では第1部と比較してこの葉丸の登場機会が増加している印象もあるし、彼と関わる形で祭りに焦点が当たるなんてこともあるかもしれないな。次に紹介するのはマムシだ。この個体はコードがバグと見間違うほど見た目がバグと似ていることや、人真珠が登場する直前にバグが真珠に囚われてしまっていることから、おそらくバグのチャクラを元にして生まれた存在であると考えられる。ずっと名前が不明だったけどやっと判明したわね。そんなマムシも祭り同様に作中ではほとんど戦闘描写が描かれていない。しかし作中で人真珠が初登場した際、千里眼でボルトとコードの動向を追っていて人真珠の登場を目撃したエイダを感知しているような様子を見せ、エイダに対して話しかけるなどエイダの千里眼に似た感知系の能力を有している可能性が高い。エイダの千里眼はエイダが大きすぎ芝居の遺伝子を移植されたことで発現した真術の一つよね。そもそもマムシの元になったと思われるバグは、サンズアマドによって生み出された人造人間であるエイダとデイモンが保管されていたからの施設の管理人であり、忍びのような戦闘員ではない。そのためバグは特殊な戦闘能力を有していない可能性が高く、マムシの戦闘能力を予想するのはかなり難しいんだ。ただマムシは標的としてエイダを挙げているし、今後エイダやその弟であるデイモンと関わる上で戦闘能力やそれ以外の謎に関しても明らかになっていくでしょうね。最後に紹介するのは人真珠たちのリーダー格であるジュラだ。他の3体の人真珠は元になったキャラクターがおおよそ明らかになっている一方で、ジュラだけは元になったキャラクターが不明となっている。とはいえ他の3体の元になったキャラクターも作中では明言されていないし、それぞれの元になったキャラクターはあくまで作中の描写から予想されているだけよね。そもそも人真珠たちが気に囚われた人々のチャクラを元に誕生したというのも作中で明言されているわけではなく、読者たちが作中の描写から考察しているだけだしな。でもジュラも他の3体と同じく標的としてナルトの名前を挙げているわよね。他の3体が標的として挙げているキャラクターは彼らの元になったキャラクターと関係性が深いという共通点があるわよね。そこからジュラの元になったキャラクターも考察できるんじゃないかしら？確かにサスケが元となったと考えられている左の標的はサスケの娘であるサラダ。萌木が元になったと考えられている祭りの標的は萌木とはアカデミー時代からの仲であるこのハマル。バグが元になったと考えられているマムシの標的はバグが管理人を務めていた施設に保管されていたエイダであり、人真珠の元になったキャラクターと標的として名指しされているキャラクターには何らかの関係性が存在している。そのためジュラの正体も彼が標的として名指ししているナルトと何らかの関係性があると考察するのが普通だ。ただ前作主人公であるナルトと関係性があるキャラクターは無数に存在しているし、その中でもジュラに見た目が似ているガーラや大筒木一式なんかがジュラの元となったキャラクターとして候補に挙げられてはいるものの、どうしても決め手に欠けてしまい、まだジュラの正体に関する有力な考察というものは存在していないんだ。確かにサスケ、萌木、バグは作中で真珠に囚われてしまっている姿が描かれていたからほぼ確定と言えるけれど、ガーラや一式に関してはそれがないものね。そのためジュラの正体は未だ不明となっているんだ。そんなジュラの戦闘能力は非常に高く、作中ではカワキを含めたこの葉隠れの里の忍びを一周したり、キュービの力に覚醒したひまわりをも圧倒したりと、ボルト第2部に登場したキャラクターの中では最強クラスの戦闘能力を誇っている。さらに今のところ彼が戦闘で使用したのは木を操る能力や美獣玉のように十尾に由来する能力のみであり、左のライトンのようにジュラの元になったキャラクターに由来する能力は未だ披露しておらず、その実力は底知れないものがあるんだ。元になったキャラクターに由来する能力が明かされていないというのも、彼の正体に関する考察を難しくしている要因の一つよね。またジュラは他の人真珠と比較して人間について強い興味を抱いているのか、本を通じて人間の知識を収集しているようで、この葉隠れの里を襲撃した際も里にある古書店に興味を示す様子を見せている。
ただ人間が持つ感情に対しては本から得た知識としては知っているものの理解はできないようで、ジュラにはかなわないと本能では理解しながら仲間のために立ち向かう。鹿平大獣藩やひまわりに対して疑問を投げかける様子も見せているんだ。なぜそこまで人間に興味を示すのか、これもジュラや人真珠の正体を考察する上での手がかりになるかもしれないわね。最後にジュラの作中の動向について見ていこう。ボルトが行動を追って彼の拠点にたどり着いた際、ジュラは他の人真珠と共に初登場を果たしており、その後人真珠たちの拠点のような場所が描かれた際は片手に本を持ち、人真珠たちのリーダー格として指揮を取るような様子を見せている。そしてジュラは左と共にこの葉隠れの里を襲撃。当初標的であるナルトを追って九尾のチャクラの痕跡を追跡していたジュラだったが、その先にいたのは標的であるナルトではなくその娘であるひまわりであった。当初の標的ではないものの九尾のチャクラを感じるひまわりに興味を示したジュラは、自身の標的であるサラダを追う左とは別行動をとり、ひまわりと彼女をかばう鹿台たち大獣班を追跡し、その戦闘能力でひまわりたちを圧倒していたが、精神世界で九尾と開口したひまわりが九尾の力に覚醒するんだ。これによりジュラはひまわりの前に敗北してしまうかと思われたものの、圧倒的な戦闘能力で楽にひまわりを追い詰めていくんだ。しかし戦闘に乱入したボルトによって飛来神の術でひまわりを助け出されてしまう。その後はサラダと左の戦闘に乱入したボルトたちの戦闘を遠くから静観していたものの、ボルトの螺旋岩渦彦によって左が倒され、彼の肉体の残滓からできたトゲ玉という謎の物体をボルトが手にしたところ、ボルトを危険視して急遽動き始め、光線上の微銃玉でボルトを狙撃。トゲ玉についての知識まで有していたボルトを殺害するために動き始めたんだ。だがちょうど調査が終了したマムシからの報告を受け、ボルトにとどめを刺さずに撤退。左のトゲ玉を元に左を復活させ、さらに拠点に実っていた別のトゲ玉を元に5体目の人真珠を誕生させようとしている。左が復活しただけじゃなく5体目の人真珠が誕生しそうなんて。そして5体目の人真珠は誰を元にしたどんなキャラクターなのかしらね。チャンネル登録お願いします。というわけで今回はボルト第2部で登場する人真珠4体それぞれについて解説してきた。漫画版ボルト第2部ではストーリーの中心として焦点が当たっている人真珠たちだが、まだまだ謎大きい存在であるし、今後彼らがなぜ生まれたのか、どのような存在であるのかという大きな謎が明かされていくのが楽しみだな。今回の動画に関する感想や意見があったらコメントで教えてもらえたら嬉しいわ。この動画が面白いと思ったらグッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。